100% 自己責任時代。皆さんどうもこんにちは。本要約チャンネルのりょうです。本日ご紹介する本は、成毛誠先生、そして富山和彦先生の2025年日本経済再生戦略です。世界を見渡せば、今やグローバル化とデジタル革命によって社会は激しく変化しています。にもかかわらず、我が国日本の政治や企業は、未だにバブル崩壊以前の栄光にすがり、保身に毒されたまま改革に二の足を踏み続けています。政治家や昭和的な古い経営者が、いくらなんとかなるという楽観論や、なんとかするという根性論を掲げたとしても、それでこの国が良くなるはずがありません。日本に今必要なのは、維新や敗戦のような日本を国を根本的に覆すような真の経済再生戦略なんです。さあ、そんな本書の中から本日ご紹介する内容は以下の通りです。第1章、迫り来る経済危機、日本はなぜ三流国になったのか。第2章、ホワイトカラーはオワコン、ポストコロナ時代を生き残るためにやるべき5つのこと。第3章、東大卒は無価値です。エフラン大学に行くことの本当の意味。構造的に衰退し続ける国家にあって、私たち日本国民はどう備えたらいいのでしょうか。徹底的に節約しながら所得を増やし、余剰資金を投資に回す以外に、老後をまともに過ごすことは期待できないのでしょうか。平均寿命の伸びによって、私たち現代人の老後は今や30年近い長さとなっています。特に今の現役世代は、国を頼るのではなく、したたかに自分の身を守りながら、来るべき老後に備える必要があるんです。本書では、あらゆる産業が淘汰されようとしているポストコロナ時代において、国にも組織にも頼らずに生き延びるための方法が、実業界のトップランナーである2人の著者によって力説されています。この動画を見ることで、今すぐ実践できる個人としての生存戦略を習得することができるでしょう。ぜひ最後まで見ていってください。それでは早速参りましょう。第1章、迫り来る経済危機、日本はなぜ三流国になったのか。日本経済の失われた30年は、今や失われた40年に突入しつつあります。鳴り物入りで実施されたアベノミクスを経てもなお、この国の経済は本質的には回復せず、慢性病のような低迷を続けています。これは皆さんもご存知だと思います。いずれ上がると言われながら、一向に上昇傾向に転じないままの賃金が、その証拠と言えるでしょう。少し先に目を向けてみれば、2025年には団塊の世代が後期高齢者となります。75歳男性の平均余命は12年ですから、2037年にはその半数がなくなる計算です。そこから真の人口減少が始まってしまいます。しかし問題は、賃金や人口減少だけではありません。現代日本の真の問題、それは昭和の負の遺産を引きずり続けていることなんです。かつては経済発展の推進力として機能していた昭和的なあり方が、今ではすっかり日本社会の癌となってしまっています。本書の著者の一人、実業家の成毛誠先生は、このままでは日本は三流国に転じてしまうと言います。いや、もうその序章は始まっていると言っていいでしょう。そうなれば政府の社会保障は崩壊し、日本は 100% 自己責任の時代に突入すると本書は説きます。しかし昭和にあれほどの繁栄を見た日本は、なぜここまで凋落してしまったのでしょうか。民主党政権時代に8434円台まで落ち込んだ日経平均は、自民党が政権を奪還してからみるみる回復し、2021年にはコロナ禍のどさくさに紛れて3万円台を突破する日もありました。しかしこれで経済が息を吹き返したわけではありません。3万円突破なんて、所詮は政府のばらまいたお金が投資に流れたに過ぎないからです。肝心の GDP 成長率は低迷を続けており、回復の兆しもないことを見過ごしてはなりません。ではなぜ日本経済はここまで低迷しているのでしょうか。著者によれば、それは全てが完成である点に問題があると言います。言い換えれば、多くの日本企業が
政府におんぶに抱っこであるがために生産力も国際競争力も落ちているんです。国際的に比較してみましょう。例えばドイツは中小企業の数は約350万社で民間企業の実に 99.5% を占めています。ドイツの特徴はこれらの企業の6割が輸出を営んでいることです。ドイツの中小企業全体の輸出額は年間2140億ユーロにも上り、研究費に投じる資金も100億ユーロ以上と多額です。一方の日本はどうでしょうか。中小企業の数は約420万社、民間企業に占める割合は 99.7% です。ここまではドイツと同等ですが、輸出している中小企業が3割程度にとどまっているところが大きく異なります。この差は決して小さくありません。輸出総額において世界第3位のドイツは1兆3806億ドルなのに対し、第5位の日本は6413億ドルと倍以上の差をつけられているんです。これは日本は主に内需、つまり個人消費で食っていることを意味します。実際日本の GDP に占める個人消費の割合は 50% 強に上ります。これを日本が成熟した国になった証だと説明する人もいますが、それは間違いだと著者は言います。中小企業のうち個人消費でしか食えない企業が7割もいることが問題なんです。こうなったのは日本政府が中小企業や地方自治体に莫大な金を長年にわたってばらまいてきたことが原因です。日本の内需はいわば官製内需なんです。日本の中小企業は政府からもらったお金を消費しているだけ。つまり親の小遣いでおもちゃを買う子供のようなもので成熟どころではないというわけです。このような官製内需に加え、もう一つ挙げておかなくてはならない問題点があります。それは日本では個人の生活保障が個々の企業頼みになっているということです。年功序列や終身雇用によって企業が個人の雇用を保障する、生活を保障する、ひいては退職後の人生を保障する、そういう高度経済成長期のシステムの名残を未だに引きずっていることが問題なんです。加えて医療や年金の給付も企業の総務部門や健保組合、年金基金に大きく依存しています。コロナ禍のようにいざという時の雇用調整助成金などのセーフティーネット給付も企業経由が基本となっています。国や自治体が全国民の個人口座に直接給付する仕組みがないんです。このように日本は世界でも類を見ないほど企業や法人に個々の国民への扶助を依存する過度な企業内共助型の社会になっています。このため規模の大小を問わず企業を潰すと社会の底が抜けてしまうんです。政府が企業を保護し、企業が個人を保護するという二重保護の社会構造の下では、どうしても既存企業の存続が最重要視されます。そうなれば当然、イノベーティブな個人やベンチャーによる経済の新陳代謝は期待できません。企業率も廃業率も未だに日本は先進国の最低レベルを走り続けています。しかし、破壊なくして創造はないと著者は言います。新陳代謝なくしてイノベーションは実を結ばないんです。新陳代謝という出口を塞げば、求められているイノベーション主導型の成長の循環は回りません。かくして日本の産業は弱体化し続けてきたんです。企業の多くが革新や生産性向上の動機づけのないまま、古くて生産性の低い産業構造から抜け出すことができず、日本経済は数十年の低迷を続け、今や破綻寸前のところまで来てしまったんです。さあ、非常に恐ろしい内容ですが、このあたりでポイントをまとめておきましょう。ポイント1。このまま日本が生産性の低い昭和型産業構造にしがみつき続ければ、経済は破綻し、日本は 100% 自己責任の時代に突入する。ポイント2。日本経済が低迷を続けるのは、多くの日本企業が官製内需に頼り切っており、生産力も国際競争力も落ちていることが原因である。ポイント3。日本では個人の生活保障が個々の企業頼みになっており、政府が企業を保護し、企業が個人を保護するという二重の保護の社会構造の下で、イノベーティブな個人やベンチャーによる経済の新陳代謝が阻害されている。第2章、ホワイトカラーはオワコン。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべき5つのこと。ポストコロナ時代の今、世界では産業構造が劇的に変化しています。
日本もその時代の流れと全く無縁ではありません。本書の著者の一人である富山和彦先生は、産業構造が変わる過程では必ずジョブシフトが起こると言います。つまり産業構造の変化によって旧来の仕事がなくなり、新しい仕事が生まれるんです。例えば18世紀前半のヨーロッパでは、人口の多くを農業従事者が占めていました。ですが産業革命を経た100年後の社会では、農業の担い手は減り、代わりに工業労働者が多くなりました。このようにジョブシフトは歴史上何度も繰り返されてきたことです。デジタル化に牽引された現在の産業構造の変化を第4次産業革命と呼ぶことがありますが、今現在それによってジョブシフトが起こりつつあるという前提で、企業も社会も備えていかなくてはならないんです。迫り来る第4次産業革命によるジョブシフトについて、しばしば次のように言う人がいます。第4次産業革命によってあらゆる仕事が自動化、機械化され、我々人類には超専門的な仕事しかなくなってしまうだろうといった悲観論です。しかし著者の富山先生によれば、実際にはそんなことは起きないと言います。約100年前の工業化革命の時も、機械化が進んで世界中から雇用が消えてしまうということがよく言われていたそうです。しかし実際にはそんなことは起きていません。確かに自動車産業の登場で馬車の製造や馬の世話といった仕事はなくなりました。ですがそれを桁違いに上回る雇用が、自動車の製造、販売、メンテナンス、さらには物流や運輸から生まれたんです。100年前の産業革命の時と同じように、今回の第4次産業革命においては、 AI やロボット工学など新しいテクノロジーが、いわゆるエッセンシャルワーカーの生産性を飛躍的に上げる可能性があると言われています。エッセンシャルワーカーというのは、日常生活やインフラに不可欠な職種の従事者のことです。医療介護、物流、運輸、建設、小売、外食、宿泊業など、私たちの日々の生活を支える現場系のサービス産業であるエッセンシャルワーカーは、今や雇用の7割を占める一大産業群となっています。大量生産工業の時代の産業革命において、生産性の上昇に応じて労働者の賃金が大幅に上昇し、多くの労働者が中産階級に押し上げられたように、今回の第4次産業革命では、エッセンシャルワーカーの中産階級化が進展する可能性もあると著者は言います。このように現場のエッセンシャルワーカーの未来は明るいものの、一方で第4次産業革命によってなくなる仕事もあります。それはホワイトカラーの仕事です。著者はホワイトカラーの仕事については今後激減すると覚悟しておいた方がいいと言います。日本の大量生産大量販売ビジネスモデルでは、固定メンバーによる年功序列的なピラミッド組織で運営されてきたこともあり、大量の中間管理職を必要としてきました。少数の経営陣のもとに分厚い中間管理職がいて、その下に兵隊としての平社員がいるというピラミッド型の構造です。このような昭和型企業モデルが消滅していく過程で、今後中間管理職として組織を支えてきたホワイトカラーの仕事が激減するんです。企業はピラミッド型からフラットな多層構造になり、高度な専門知識や技術を持つ知的労働者と現場のエッセンシャルワーカーが併存するようになっていきます。こうして組織にとって用済みとなったホワイトカラーの管理職が淘汰されていくんです。これからホワイトカラーサラリーマンになろうかなと考えている若者は、この現実を肝に銘じておく必要があると著者は言います。しかしそうは言っても、今現在ホワイトカラーの人は一体どうすればいいのでしょうか。そこで本章の最後に、来るべきポストコロナ時代を生き延びるためにやるべき5つのことをご紹介したいと思います。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべきこと、その1、人の役に立つという仕事の原点に立ち返れ。最近の優秀なアメリカの若者が選ぶ就職先は大半がベンチャー企業であり、 Google や Microsoft、Apple といった大手 IT 企業を選ぶ人は少ないと言われています。コロナ禍により社会のあらゆる前提が音を立てて崩れてしまいました。もはや先行きについては誰も断定することができません。とりわけどんな産業が成長し、どんな企業が繁栄するかは誰にもわからないんです。GAFA に就職すれば将来絶対安泰だなどというのは、これほどまでに変化の早い現代社会では全く当てになりません。重要なのは企業の大きさでも歴史の長さでもありません。
これからの時代で大切なのは、企業も個人も人々がどんなものに価値を見出し、何にお金を使うのか、お金を払うのかというビジネスの原点に立ち返ることなんです。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべきことその2、最低でも2回転職せよ。自分に向いているかどうか、自分が楽しいと思えるかどうかというのは、職業選択において非常に重要なことです。とはいえ、自分に何が向いているかを正確に理解している人は多くはないと言います。そこで著者は、30歳くらいで最初の転職、45歳くらいで2回目の転職と、人生で最低2回の転職をした方がいいと言います。なぜなら、自分がその業種や仕事に合うか合わないかは、一社働いただけではわからないからです。楽しく働くには、実はその人の能力よりも相性や適合性が大切だと言われています。自分に合っていない場所で毎日働かなくてはいけないことほど苦しいことはありません。逆に自分に合っている場所であれば、毎日が楽しく生産性も上がります。だからこそ、自分に合った職場を求めて、もっと自由にビジネスの世界を回遊すべきなんです。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべきことをその3、自分の本業を問い直せ。さあ、転職すべきと言われてもすぐにはできないのが実際のところですよね。どうしても転職に抵抗があるのであれば、まずは副業を始めればいいと著者は言います。せっかく副業を解禁する企業が増えているんだから、今の業種以外のところで試しに働いてみればいいんです。副業や本業の業とは、自分のスキルで稼ぐことを意味します。果たして皆さんには、あなた自身の業が身についているでしょうか？あるいは業が身につくような働き方をしているでしょうか？著者はまずはそういう自問自答から始めなければならないと言います。つまり、自分のスキルを人に提供し、その対価を受け取るという経験をしているかを問いかけるんです。そのような経験を得るために、副業は非常に役に立つはずです。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべきことその4、ガラパゴス人材になってはいけない。自分の能力で対価を得ることができれば、会社にしがみつかなくても生きていくことができます。それとは逆に、業を持たないがために会社組織でしか生きていけないようなガラパゴス人材にはなってはいけないと著者は言います。組織に自分を最適化させるという処世術は、これからの時代は通用しません。ところが、日本では多くの会社員があくまでも組織にかじりつこうとします。自分の業を培うことなく、いわばプロ会社員として定年まで居座ろうとするんです。このようなプロ会社員が跋扈する原因は、退職金という奇妙な制度によるものだと著者は言います。安月給を受け入れる代わりに、40年勤め上げればそれまで低く抑えられていた分をまとめて払ってもらえる。それが退職金です。となれば、何としてもその組織で勤め上げようと考えても不思議ではありません。そして、定年まで勤め上げるには、その組織に自分を最適化するのが一番だというのも理解できます。かくして、日本では大量のガラパゴス人材が量産されてきたんです。もちろん、それが日本の経済成長を支える有効策として機能していた時代もありました。日本人全体が経済先進国の仲間入りという同じゴールを目指して、同じように頑張っていた時代です。ですが、今は時代が違います。経済は縮小し続けており、老後の見通しも立たない人が世に溢れ返っています。零細中小企業の会社員だけではなく、財閥系の大企業に勤めていてもそうなんです。定年まで対価なく過ごした方が無難だと考えているのであれば、今すぐ認識を改めるべきと言えます。組織にしがみついて保身に走っている場合ではないんです。ポストコロナ時代を生き残るためにやるべきことをその後、伝統的大組織に頼るな。長年にわたりうまく機能した組織というのは、制度化が高度に進んでいます。法体系や先例などといった無数の制度でがんじがらめになっているんです。このことは、約260年間も機能した徳川幕府にも当てはまりますし、今の日本の政府や大企業の仕組みにも当てはまります。そして、長年機能してきたほど、組織システムを変えることは困難を極めます。だからこそ、私たち個人は政府や企業の変化には期待せず、粛々と自衛策を整え、個人としての幸せを追求すべきなんです。さあ、それではここまででポイントをまとめておきましょう。ポイント1、
デジタル化に牽引された産業構造の劇的変化により、日常生活やインフラに不可欠なエッセンシャルワーカーの社会的地位が上昇する一方、中間管理職のようなホワイトカラーの仕事はなくなると予想される。ポイント2、硬直した昭和型の企業は今や滅亡の一途をたどっており、スキルを持たず一つの組織にしがみつくガラパゴス人材やプロ会社員は今後淘汰されていく。ポイント3、どんな産業が成長するか予想もつかない現代においては、人々がどんなものに価値を見出し、何にお金を払うのかというビジネスの原点に立ち返るとともに、副業を通じて自分のスキルで稼ぐという経験をし、適性を見極めるために複数回の転職を行うべきである。第3章、東大卒は無価値です。エフラン大学に行くことの本当の意味。本書の著者の一人である成毛誠先生は、今や学歴にはほとんど価値がないと言います。高学歴の人はそれが武器になる時代はすでに終わっていることを肝に銘じなければなりません。一方で高学歴でない人はもう学歴を気にする必要はなくなったんです。いずれにせよ、学歴とは別の文脈で人生を考えるべきだと著者は言います。実際、受験で測れる頭の良さなんて社会では通用しません。むしろ受験では測れない賢さ、例えば視野の広さや発想の自由さ、話す力などが実社会ではものを言うんです。もちろん大企業を中心に学歴主義がまだ残っているのは事実です。しかし社会全般の価値観は一昔前と比べてだいぶ変容してきています。以前の学歴主義は今や職歴主義に変わりつつあると著者は言います。つまり、あなたが最初に入った会社が昔で言う〇〇大卒に代替されつつあるんです。これは就職先の選び方で本人の意思や能力が測られるようになってきていることを意味します。例えば戦略コンサルティング、外資系投資銀行、総合商社などに入ると、その就職歴が武器となって以後の転職や起業が有利になります。あるいは社員数10名程度の国内テクノロジースタートアップに就職しても、やはりその後の転職や起業は楽になるでしょう。あなたの職歴を見て、この人はクリエイティブなチャレンジャーだと認定されるためです。実は学校の選び方にも同じことが言えます。しかしそれは従来の学歴主義とは違います。就職活動において、卒業校についてどうしてもやりたいことがあってその学校を選んだと説明できれば、偏差値に関係なく好印象となるんです。逆に東大卒であっても、なぜ東大に入ったのかが自分の言葉で説明できなければ、普通より少し賢い程度の人扱いされてしまうのが現実です。一度そういった烙印を押されてしまうと、就職してからも大企業の子会社の社員といった駒として使いやすい人材の候補生になってしまう恐れがあります。最近では高学歴の親が子供に N 校を勧めるという現象も見られます。 N 校とは、学校法人角川ドワンゴ学園が設立したネットと通信制の制度を活用した新時代の高校です。 N 校の卒業生は企業から周囲に流されず、自分の人生をちゃんと考えている、課外授業などで社会を見てきたといったいいイメージを持たれます。旧来的な学歴とは全く違う価値観がすでにちらほら出始めているんです。学歴社会が崩壊することで、同じ大学の卒業生からなる大学ギルドも消滅しつつあります。一方で最近では、出身大学ベースではなく、純粋に個人同士がつながる純度の高いコミュニティが形成されるようになってきました。著者はこの新しい大学卒業後のコミュニティを、できれば20代で体験しておいた方がいいと言います。大学卒業後の間もない頃から、本当に賢い人や面白い人と付き合っていてこそ、後の人生を楽に楽しく歩んでいけるというんです。そのために重要な心得は、意の中の蛙にならないことです。上には上がいると肝に銘じ、実際にどんな上がいるのかを積極的に探ることが社会では大切です。また学歴の価値は失われたものの、それは大学に行く必要がなくなったということではないと著者は言います。むしろ大学には行った方がいいんです。しかし、これからの社会では学歴が不要となるのに、なぜ大学に行く必要があるんでしょうか。理由は簡単です。大学に行ったという事実が、自分はやばい人間ではありませんという消極的ではあるものの、社会的に重要な信頼になるからです。それって結局学歴主義なのではという人もいるかもしれませんが、そうではありません。
大学に行くというのはひとまず社会の土俵に乗るための最低限の条件なんです。特にグローバル人材として世界で活躍する可能性を残しておきたいのであれば、どこでもいいから〇〇大学に行きましたというのが最低限のパスポートになります。例えばアメリカでは高卒と聞くと瞬時にこの人はドラッグか何かの犯罪歴があるのかもしれないという発想が働いてしまうといいます。言われのない偏見ではなく、アメリカでは実際そういった事情で高卒止まりの人が多いんです。世の中のほとんどの若い人は自分が何者になるのか未知数でしょう。グローバル人材になる道が開ける可能性も大いにあるはずです。そのパスポートを手に入れるためにとにもかくにも大学は行っておいた方がいいんです。もちろん行くのは何大学の何学部でも構いません。偏差値が高いとか名門だからといった理由で選ぶ必要はないんです。そもそも外国人は日本の大学のことなんて知りません。東京大学と東京キリスト教大学は外国人にとっては同じものですし、トップ6大学とエフラン大学の見分けもつかないんです。そのため大学選びは簡単です。授業料の安い大学の一番偏差値の低い学部に行けばいいんです。何事も最低限の労力で最大効果を得るのが一番であり、大学に関してもしかりです。最低限の受験勉強で大学に行ったという社会的価値を獲得するのが最もコスパがいいと言えるでしょう。著者は日本の大学の教育的価値はすでに一部の大学を除いて地に落ちていると言います。それゆえ入試で頑張るのは徒労であり、人生の無駄でしかないというんです。頑張る力という重要なリソースは大学受験などで摩耗させずに温存しておくべきでしょう。そして大学に行った後、そこで何をするか、いかに学ぶか、誰と付き合うのかといったところで存分に発揮すればいいんです。さあここまででポイントをまとめておきましょう。ポイント1、現代社会では学歴はほとんど無価値となり、代わりにこれまでどんな業界でどんな仕事をしてきたかという職歴が重要になってきている。ポイント2、学歴が無意味となった今、出身大学ベースではなく大学卒業後につながった個人同士のコミュニティが重要となっている。そこでは上には上がいると肝に銘じ、胃の中の蛙にならないことが重要である。ポイント3、特に海外では大卒が最低限の社会的信用となるため、どこでもいいので大学は出ておくべきである。価値のない入試に労力を割くのは無駄でしかないので、できるだけ偏差値の低い大学に行くのがコスパがいい。いかがだったでしょうか。このチャンネルでは以前、本書の著者の一人である成毛誠先生のベストセラー2040年の未来予測を要約させていただいたことがあります。そちらの動画は大変ご好評いただき、現在再生回数50万回を超える大人気動画となっています。ぜひ今日の動画を見て面白いと思っていただけた方は、そちらも合わせてご覧になってみてください。概要欄にリンクを貼っておきます。ここまで長らくご清聴ありがとうございました。今日の動画良かったよという方、ぜひぜひ高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いできることを楽しみにしています。さようなら。最新動画を見たい方は左をクリック、おすすめ動画が見たい方は右をクリック、チャンネル登録もお待ちしています。